餃子一人前と唐揚げ。唐揚げセットで、餃子の方がピリ辛餃子と黒豚餃子からいただけます。で黒豚で。黒豚で、はい。それと生ビール。生ビールで。はい。お願いします。次お願いします。H の黒豚餃子と唐揚げのセットを一つと生ビールを一つと。はい。はい。失礼します。マヨネーズ置いておきますね。すみませんね。はい。
生くださはい、一つで、い。はい、少々お待ちください。はい。加減しておきますね。はい。生ビール失礼します。ありがとう。はい。はいはい。
ラーメンラーメンで、ください。はい。以上でよろしかったですか？はい失礼いたします。あ、ニンニクもらえニンニますか？はい。クで麺と一緒に食べます。はい。もちろんお先しても大丈夫ですかね。はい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 。替え玉もらえますか？替え玉で、はい。普通の麺で大丈夫ですか？はい。はい。はい。はい、そこで。はい、はい。
2万なんだ。